動画だとちょっと分かりづらいけど、でっかいなぁ。分からないか、そっか。もうちょっと近くに行った方があれですかね。いやでもなんかファーストインプレッションでかっ。怖い。牛久大仏すごいな、これはなんか CG みたいですよね。なんかハトギーが言ってた。あ、何メートルあるんだこれ。何メートルなんだろう。いやこれ髪の毛一個一個もなんかね、自由の女神との対比の図があるんですけど、はい、それぜひ見てください。自由の女神くらいでかいんですかね。いや見てください。自由の女神より、ね、こんなんか、いやこれもっと観光地化するべきでしょう。これはないでしょ。衝撃なんですけど。ないわみたいな。デートスポットにはならないでしょう、ね、どうからないですか。それがねって感じですよ。いやちょっといいですか、開けて。よいしょ。でかっ。大きい。迫力すごいな。そしてお墓が横にあるっていう。見慣れてはいるからもう何も思わないですけどさ、初見はちょっとパンチが、こんな大きいんだって。おお、本当お墓の真ん中にあるんですね。また今日の天気がいいこと、こんだけ晴れててた。確かに車ないと厳しいですね。そうでしょ。どうやってここまで来るんだろうって思って。そうでしょ。バスとかじゃちょっと厳しいかもなんですよね。そうだよ。乗り継ぎ乗り継ぎみたいな。飛行機間に合わないよ絶対。絶対無理でした。よかった本当に。もうない。友達もお前来てどうすんのって言われたけど、確かにという。そのレベルなんだよ。わあ、牛久大仏。うわ、すごい大きい。ソフトクリームとかも売ってるんだ、ここに。観光し…あれだ、スポットだ。大仏を観光していいのかって感じはするけど。商売をしていいのかみたいな。ちょっと怪しいですけど。大きいですね。これ実際のサイズ感ですか。1000個分のボリューム。どういうこと。どういうこと。これが1000個集まったらあの顔になるんですか。どういうことこれ。わかんない。模型1000個分のボリューム。よくに、日本語がわかんない。You get nervous to a pedestal and please don't touch great Buddha. まあまあそうね。そうね。Please do not touch ですね。確かに。全然あります。全然あります。ヒーロー5こんなことあんまならなかったです。いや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 、友達5、6もっと安定してますよって。うわ、手ぶれ全くしないな。何これ。もう別物だこれ。も GoPro だ、一択だ。綺麗色、まあ、やっぱり GoPro の色が空が綺麗に映る、うん、そうですね。オズポケは夜強いのはいいけど、うん、空がちょっと薄い、うん、なんかあのカズさんの比較のやつとかも見てて、うんうんうん、でも THU さん2個持ってますよね今。あの方すごいおかしい。THU さんおかしいって言われてますよ。いやいやおかしい。茨城の県民性ですか、ね、でかくしたっけ。話題性はあるぜみたいな。すごい。わあ。お、やばいやばいやばい。美味しそう。違うか。ダメか。
酒が見てる。美味しそうだなお前って。ダメダメ。いやなんかどっか笑い話で中国の今実家が猫飼ってて、それで猫が今そう、カービィ、カービィちゃん。よしじゃあ立ち位置で。平和な動画だな今日。ガツガツしてない。大きいわ。ご利益ありそう。お、中国語と英語と韓国語で書いてある。やっぱ旅行者も海外からも来てますね。でもここに旅行者来たらどうやって移動すんだ。レンタカー借りないと厳しいですね。あ、これタイムループ。このショーティーもすごい使いやすい。かわいいね。マーラー。飛び跳ねるんだ。上越えるんじゃないの。じゃあ全然警戒しない。もうずっと。やっぱ逃げる。ごめん。マーラー足すごい。なんか初めて見たこの動物な。え、これこいつもウサギですか。え、え、なんかおもちゃみたいな。え、寝てるのか。こんなウサギいっぱいいるの見たことない。なんか小学生のあの飼育係の時を思い出した。こんなウサギいるんだ。ちょっとみたいになってないですか。お今お休み中ですかね。いないな。台湾リスっていう。へえ、知らなかった。そういうの。ヤギ？ねえ、これは羊か。あれ奥は俺、奥もヤギか。あそこは一緒です。めー